進入員から1番、2番、3番、4番、5番、6番です。2秒前スタートしました。ダッシュをつけた3選手、いいスタートです。1マーケット向かっていきます。1番麻生の陰線ですが動いてきました。4番の石渡哲平、回してのまくり雑誌に出ていきます。さらに内側からは2番湯川の差し、バックスイッチに入っていきまして、角からまくり出しました4番の石渡、外側には1番の麻生、ただ4番の石渡がわずかに前、そして1番麻生の内側を伺うのが2番の湯川、さらには5番の磯部、そして3番落ち前に6番の山田、スタートは前提正常でした。石に巻くトップ旋回は4番の石渡、2番手ですけれども5番の磯部が先制しますが、差しハンドル1番の麻生でホームへと折り返しました。1番の麻生が2番手、一定審判差3番手で5番の磯部で、レースは2周回目に入ります。予選最終日に4コース稼働、気合は入りました。そうですね、勝負がかってたんで、はい、思い切っていこうと思ってました。わかりました。ハンドルはスッと入りました。そうですね、思ったより曲がれましたかね、はい、地元なんでメイチングなんで買ってみてください。